岡山でシェアハウスを楽しむ女性たち。話題はいつもイオンモール岡山で出会った女性を彩るアイテムばかり。今回のダイアリーに描かれた素敵なアイテムとは？どうしようかな。あやかちゃん、どうしたの？今度温泉旅行に行く時の服選んでるんだけど、納得いくのがないんだよね。そうなんだ。あ、ちょっと待ってね。この歌はどう？着てみない？かわいいね、いい感じ。これどこのブランド？アースミュージック&エコロジーで買ったんだ。あやかちゃんに似合うと思った。いい感じでしょ？他にもいろんな服があったし、ちょっと見に行ってみなよ。うん、ありがとう。ちょっと行ってくるね。イオンモール岡山1階にあるアースミュージック&エコロジースーパープレミアムストア。人とライフスタイルと環境に寄り添い、いつでも心地よく過ごせる自由な大人の女性を表現したアパレルを展開。さまざまなスタイルに合うアイテムを取り揃えています。ただいま。おかえり、みくちゃん。ちょうど今日アースミュージック&エコロジーに行ってきたよ。え、本当？何かいいのあった？うん、このニットにしたよ。この柔らかい素材感がトレンドなんだって。うわー、かわいいね。色も綺麗だし、暖かそうでしょ。ちょっと着てみるね。モヘアのようなタッチが心地よいニット。ビッグシルエットで少し丈が長めなので、パンツにもスカートにも合わせやすいアイテムです。4色展開の中で特にアイボリーはコーディネートがしやすいカラーになっているそうですよ。どう？似合う？かわいいね。大きめのサイズ感だから今っぽいし、すごい似合ってる。ありがとう。これ着て今度と旅行行ってくるよ。どこ行くの？温泉旅行。みくちゃんにもなんかお土産買ってくるね。ファッションコーディネートに詳しい問い手女子短期大学の新井教授によると、明るい色は暗い色より触り心地の滑らかさを倍増させるそう。このニットは見ても触っても滑らかで優しい感触を得ることができるといえます。またふわふわ食感、ビッグシルエットというトレンドを抑えているため、着ると気分が高まりそうですね。春待ちダイアリー、次回もお楽しみに。